パンマン粘土で卵だよ。中から何が出てくるかな。じゃあまずはこの目の前にある白から赤が出てきたよ。赤の中から赤ちゃんアンパンマンが出てきたよ。じゃあ次にこの茶色を入れるよ。すごい濃い茶色。から見えてきたのは青色の卵が見えてきたよ。青色の卵の中にはドキンちゃんが入っていたよ。次にこの濃い青色を開けてみるよ。見えたのは黄色じゃなくて緑の卵が出てきたよ。が出てきたよ。それじゃあ次にこの端っこにあるあららららオレンジを開けてみるよ。オレンジの中から黄色が出てきたよ。黄色の中からバイキンマンが出てきたよ。ドキンちゃんが飛んできちゃった。じゃあ次にこの緑の卵を開けるよ。中から何が出てくるかな。バイキンマンが出てきたよ。それじゃあ最後じゃないや、次に黄色の卵を開けるよ。
てるよ。中の中から緑の卵が出てきたよ。その中から食パンマン、またしても食パンマンが出てきたよ。次の動画も見てね。またね。が出てくるかなだよ。はい、じゃあ早速開けてみるよ。
あと思ったらカレーパンマンが出てきたよ。次に茶色の卵を開けていくよ。はい、皆さんこんにちは。今日もアンパンマン粘土で卵何が出るかなだよ。じゃあこれらの粘土でできた卵の中に何が入っているか早速開けていくよ。じゃあ手前からいこうか。この赤い卵から開けていくよ。よいしょ。からは緑が出てきたよ。そして緑の中にはモグリン、カビルンルンが乗ったモグリンが出てきたよ。じゃあ次にこの黄色の粘土を開けていくよ。黄色の中から赤が出てきた。赤い粘土の中にはバイキンマンが入ったよ。それじゃ次にこの水色の粘土を開けていくよ。はい、水色の粘土の中から出てきたのはオレンジ。オレンジの卵の中には桜餅姉さんが入ってたよ。このちょっと隠れちゃってるけどこの茶色を開けていくよ。から出てきたのは黄色。そして黄色の中には今見えたね、カレーパンマンが入ってたよ。それじゃあ次にこのピンク色を開けていくよ。ピンク色の中から出てきたのは青。青の卵の中には食パンマンが
入ってたよ。緑が出てくよ。緑の中には濃い紫色が入っていたよ。そして紫色の中にはアンパンマンが入ってたよ。それじゃあ次に行くよ。次はこの紫色を入れるよ。今紫色の卵の中に入ってたよ。今度は紫の粘土を入れていくよ。中から出てきたのは青。バタコさんが入ってたよ。バタコさんとこのアンパンマンの新しいお顔。じゃあ次に行くよ。じゃあこのオレンジ色をつけていこうか。中には卵が割れちゃったね。卵の中にはグリーンパンダが入ってたよ。じゃあバイキンマンが倒れちゃった。よいしょ。アンパンマンの隣で、はい、次にこの白をつけていくよ。白の中から緑が出てきたよ。そして緑の中には春風さんが入ってたよ。みんな知っているかな。それじゃあ最後に黒を入れていくよ。黒の中には赤が入ってたよ。そして赤の中にはメロンパンナちゃんが入ってたよ。ピースしてるね。はい、これで全部開けたよ。それじゃあみんな、今日の動画はどうだったかな。次の動画も楽しんでね。またね。バイバイ。はい、皆さんこんにちは。アンパンマン粘土で卵だよ。何が出てくるか楽しみですね。はい、それじゃあ早速開けていくよ。じゃあまずはこの奥のアンパンマンで隠れている紫の
次に行くよ。次にこの向かって右側にあるピンク色の卵を開けるよ。おい、ピンクの中にはオレンジが入っていたよ。よいしょ。そしてオレンジの中にはドラえもんが入っていたよ。よいしょ。はい。それじゃあ次に左側にあるオレンジ色の卵を開けていくよ。このオレンジの中には緑が入ってたよ。そして緑の中にはジャムおじさんが入ってたよ。ジャムおじさんを食パンマンの隣に置いて、じゃあ次に一番手前側にある水色の卵を開けていくよ。水色の中から黄色が出てきたよ。そして黄色の中にはジャイアンが入ってたよ。ジャイアンをここに。それじゃあ次に一番奥にある緑色の卵をあげていくよ。緑色の中から黄色が出てきて、黄色の中には何が入ってたのかというと、ドキンちゃんが入ってたよ。はい、じゃあドキンちゃんはここに置いてと。それじゃあ最後に一番手前にある黄色の卵を開けていくよ。黄色の中には青が入ってたよ。そして青色の卵の中にはアンパンマンが入ってたよ。はい、アンパンマンここに置いて、はい、これが今日出てきた全部のキャラクターだよ。ピンクにはドラえもん、黄色にはアンパンマン、水色にはジャイアン、他にもいろいろ出てきたね。それじゃあみんな今日の動画は楽しかったかな。また次の動画を見て楽しんでいってね。またね。バイバイ。
はいじゃん、今日は粘土で卵何が出るかなだよ。じゃあこれらの粘土から何のキャラクターが出てくるか早速開けてみるよ。じゃあまず一番奥にある白い卵を開けてみるよ。白の中から出てきたのは黄色。そして黄色の中には静香ちゃんが入ってたよ。これをここに置いてと。じゃあ次にアンパンマンの前にあるピンク色の卵を開けていくよ。早速ピンクの中から出てきたのは紫。そして紫の中にはドキンちゃん。ドキンちゃんが入ってたよ。それじゃあ次に行って次はバイキンマンの前にある緑の卵を開けていくよ。それじゃあ早速いくよ。緑の中から黄色が出てきたよ。黄色の中には春風さんが入ってたよ。じゃあ春風さんをバイキンマンの前に置いて、それじゃあ次に一番手前側にある黄色い卵を開けていくよ。そして赤の中からアンパンマンが出てきたよ。はい、それじゃあ次に移ってと、それじゃあ次にアンパンマンの左側にある黒色の卵を開けていくよ。黒の中からオレンジが出てきてよ。そしてオレンジの中にはドラミちゃんが入ってたよ。それじゃあドラミちゃんをこっちに置いていく。それじゃあ次にドラミちゃんの右側にあるここの赤色の卵を開けていくよ。それじゃあいくよ。赤色の中には青が入ってたよ。そして青の中にはコーヒーアンパンマンが入ってたよ。それじゃあこれはよいしょ、こっちに置いてて、それじゃあ最後にこのオレンジ色の卵を入れていくよ。
くるかな。赤が出てきたよ。そして赤の中にはメーケンチーズとバタコさんが入ってたよ。これらを置いて、よいしょ。はい。じゃあこれが今日出てきたキャラクターたちだよ。それじゃあみんな今日の動画楽しかったかな？また見てね。バイバイ。はい、皆さんこんにちは。はい、今日はこれらの卵に何のキャラが入っているか早速開けていくよ。何が入っているか楽しみですね。それではこの赤い卵から開けていくよ。中に何か入ってるね。はい、一番最初に出てきたのは天丼マン。天丼マンが入ってたよ。黄色い卵を入れるよ。アンパンマンが入ってよ。よいしょ。ちょっと腕がウキウキだね。それからまた黄色い卵を開けるよ。さっきとは違う黄色い卵だね。チーズが入ってたよ。じゃあ次は青開けるよ。青の中にはバイキンマンが入ってたよ。じゃあ次にこの赤を開けるよ。赤から出てきたのはクリームパンダ。それからこの紫を開けるよ。紫の中にはメロンパンナちゃんが入ってたよ。はい、それじゃ次にこのオレンジを開けるよ。オレンジの中には食パンマンが入ってたよ。それからこの緑色の卵を開けるよ。緑から出てきたのはジャムおじさん。ジャムおじさんが入ってたよ。それじゃあ最後にこの青色の卵を開けるよ。青色の中から出てきたのはドキンちゃん。ドキンちゃんが入ったよ。はい、今日出てきたのは天丼マン、アンパンマン、チーズ、バイキンマン、クリームパンダ、メロンパンナちゃん、食パンマン、ジャムおじさん、それにドキンちゃん。この 9種類のマグネットが入ってたよ。勢ぞろい
いたね。それじゃあみんな、今日の動画は楽しかったかな。次の動画もまた見てね。バイビー。はいみんな、こんにちは。今日はこれらの卵の中に何のキャラクターが入っているか開けていくよ。楽しみですね。はい、じゃあ早速取っていくよ。まずはこの紫色の卵から開けていくよ。はい、紫の中にはジャムおじさんが入ってたよ。それじゃあ次にこの緑の卵を開けていくよ。緑の中には、工事現場の格好をしたバイキンマンが入ってたよ。スコップを持ってるね。それじゃあ次にこの青色の卵を開けていくよ。青色の中にはハンバーガーキットが入ってたよ。赤色の卵を開けていくよ。赤の中には食パンマンが入ってたよ。はい、次にオレンジ色の卵を開けていくよ。オレンジの中にはクリームパンダが入ってたよ。で、じゃあ次にこの黄色の卵を開けていくよ。黄色の中にはおむすびマンが入ってたよ。それじゃあ次にこの手前にある黄色の卵を開けていくよ。黄色の卵の中にはベーケンチーズが入ってたよ。メールを手に持ってるね。じゃあ次にこの青色の卵を開けていくよ。青色の卵の中にはドキンちゃんが入ってたよ。このピンク色の帽子にピンク色のエプロン、濃いピンク色のこれはナースの格好をしているのかな。ナースの格好をしているドキンちゃんが入っていたよ。それじゃあ最後にこの赤色の卵を開けていくよ。テッカのマキちゃんが入ってたよ。はい、今日出てきたキャラクターはジャムおじさんとバイキンマンとハンバーガーキット、それに食パンマンとクリームパンダ、おむすびマンとメーケンチーズ、それとドキンちゃんとテッカのマキちゃんが入ってたよ。それじゃあみんな、今日の動画は楽しかったかな。次の動画もまた見てね。じゃあね。はい、皆さんこんにちは。今日もアンパンマン粘土で卵だよ。今日は全部で1,2,3,4,5,6,7食。今日は全部で7食やるよ。それじゃあ早速開けていくよ。まずはこの
はい、白から。白の中から何色が、お、黄色だね。白の中から黄色の卵が出てきて、お、もう開いちゃったけど、とソフトクリームを持ったカレーパンマンが出てきたよ。これはここに置いておいてと。はい。次にこの左側にある緑を開けていくよ。中に何か。はい。緑の中から青い卵が出てきたよ。じゃあ。青い卵の中にはこれは天丼マンが入っていたよ。よいしょ。それじゃあこれは天丼マンはここに立たせておいて、はい。じゃあ次にこの向かって右側にあるピンク色の卵をあげるよ。中にオレンジ色の卵が中から出てきたね。よいしょ。はい。オレンジ色の卵の中にはドキンちゃんが入っていたよ。目がハートマークだね。ドキンちゃんをこっちに。じゃあこの真ん中にあるピンク色の卵を開けるよ。はい。よいしょ。中から緑色の卵が出てきて、その中にはマラカスを持っているバイキンマンが出てきたよ。よいしょ。はい。じゃあ次に一番奥にあるこの赤色の卵を開けていくよ。よいしょ。お中には青の卵が出ていて、この中にはこれは珍しいカッパアンパンマンが入っていたよ。全体的に緑色なんだよね。よいしょ。はい。じゃあ次にこの黒色の卵を開けるよ。よいしょ。黒の中から黄色の卵が出てきて、よいしょ。黄色の中にはこれはコーヒーアンパンマンが入っていたよ。落ちちゃった。はい。コーヒーアンパンマンが入っていたよ。よいしょ。かっこいいね。はい。こいつもこっちにやってと。こっちにこうやってと。はい。最後にこのオレンジ色の卵を出てくよ。何が、よいしょ。赤だね。オレンジ色の中から赤色の卵が出てきたよ。そしてこの中にはバイキンマンが入っていたよ。はい。今日出てきたキャラクターはこんな感じ。みんな今日動画楽しかったかな。
それじゃあまた次の動画を見てね。はい、皆さんこんにちは。アンパンマン粘土で卵ですよ。はい、今日はこれらの粘土でできた卵の中に何が入っているか開けてみようね。じゃあ何が入っているんでしょうか。楽しみですね。はい、じゃあまずこのバイキンマンの前にあるこの黄色い卵から開けてみるよ。中に何か入ってますね。よいしょ。粘土の中から青い卵が出てきたよ。そして青い卵の中にはアンパンマンが入っていたよ。はい、卵の中からアンパンマンが出てきたね。じゃあこれはこちらに置いといて、はい、次にこの左側にある緑色の卵を開けていくよ。よいしょ。中から赤が出てきましたよ。そして赤の中にはこれはソフトクリームマンが入っていたよ。よいしょ。こんな感じ。はい、じゃあソフトクリームマンはこちらに置いといてと。次にこのアンパンマンの前にある紫色の卵を開けていくよ。紫色の卵の中には赤い卵が入っていたよ。よいしょ。そして赤い卵の中にはメーケンチーズが入っていたよ。はい、じゃあこのチーズはこちらに置いて、じゃあ次に倒れちゃった。次にアンパンマンの左側に置いてあるピンク色の卵を開けるよ。ピンク色の中から青色が出てきたよ。よいしょ。青色の中にはバイキンマンが入っていたよ。よいしょ。じゃあバイキンマンはここに置いて、じゃあ次に一番手前側にある赤色の卵を開けていくよ。赤色の卵の中にはもう見えてきましたね。黄色が入っていたよ。そして黄色の中にはカビルンルンとモグリが出てきたよ。奥側にある水色の卵を入れていくよ。水色の中には、緑色が入ってたよ。で緑色の中には食パンマンが入ってたよ。おい、じゃあ次に行ってと。じゃあ最後にこのオレンジ色の卵を開けていくよ。オレンジ色の粘土の中には黄色い卵が入っていたよ。
で黄色の中には、ドキンちゃんが入ってたよ。パンマが見えなかった。これが今日出た。これが今日出た。みんなだよ。今日の動画は楽しかったかな。それじゃあみんな次の動画もまた見てね。じゃあね。バイバイ。最後まで動画を見てくれてありがとう。気に入ったら次の動画が見れるようチャンネル登録しておいてね。スマホやタブレットの方は下のチャンネル登録ボタンからお願いします。画面のハテナには何が入っているか押してみてね。